えい、いるんだ。顔背けることないやろ。ケンタロウ、こっち向きなさい、こっちを。悪い態度で。あ、また一段とその態度。ケンタロウさん、耳だけじゃなくって行くだ。まさまた。どなたです？その柄はどなたです？オイラですとか決まりだったら言うのにね、ワイですとか言ってごらん。あとで。準備ができるとスッと近づいてきて、そういうことだけはあんた気働くんやから、掛け算の意味も割り算の意味もわからないままそういうことができて、どうや近海マグロ血合い付きやで、特別に美味しいんやで。お座りしないのかな。お座りはしないのか。悪い態度で。マグロの前ではな、お座りもしてられんな。お座りです。そう、ちゃんとやってもらわないと。こういうこといい加減にすると、おばちゃんからの点が下がんねん。おっちゃんの担当者としての教育力が問われてんねん。よし。やろ、文句はないはずや。さあ、落ちたら拾う。シラスです。よし。
猫これでおしまいやで。どうとしてもそれがこれからやろ。お前はなんかやね、またこのお肉を切ったりなんか面倒っちいねんで、よちゃん基本そういうことな、面倒っちいやね。だけどもうケンタロウのために身からしてやってんね。自分のためだったらおそらくしないと思うよ。なんで猫のためにこんなことしてるのかっていうこと。いや、世間のバッシングを受けながらや、しかも自分の主義主張だけで言ってる人いるやろ。あれはあかんと思うな。そんなことぼやぼや言ってぼやいてもなんだけど、まるで当たってないわけでもないけどな。ケンタロウはのんびりそうやって好きな時間にやってきて、ご都合主義やな。こんなやつの相手にしいの、おばちゃんになんだかんだ言われながら、だんだんケンタロウに好きなようにそう操作されてるような気がするよ。言うてるけどあっちいからな。どうや、鶏の皮やこんな美味しいもんないよ。この熱いのをまた外へまで持ってって冷まして食べなさいっていうことや。どうぞ。よし。あ、警戒してる。